口が開くと喉の奥が振動しやすくなり、いびきが強くなります。エアコンをつけて寝るといびきが悪化する人がいるのはなぜですか？原因は主に乾燥と冷風ですね。エアコンではですね、空気が乾くと鼻や喉、粘膜がとても乾燥して鼻が詰まりやすくなって呼吸が増えます。口が開くと喉の奥が振動しやすくなり、いびきが強くなります。対策はですね、風を顔に直接当てないことや、湿度を40から 60% を目安に湿度を下げ、寝具で調整します。鼻詰まりが強い方はですね、鼻のケアも有効です。いびきでお悩みの方は、いびき治療専門のいびきクリニックまでお気軽にご相談ください。